お久しぶりです。ヒロです。これは何ですか？これは車です。乗ります。車に乗ります。行ってきます。ただいま。降ります。車から降ります。ふふに乗ります。ふふから降ります。車に乗ります。車から降ります。車に乗ります。車から降ります。鳥が肩に乗ります。飛行機。カラスが飛行機に乗ります。私も飛行機に乗ります。日記を書きます。今日は車に乗りました。そして飛行機にも乗りました。今日のまとめ。車に乗ります。車から降ります。鳥が肩に乗ります。鳥が飛行機に乗ります。私も飛行機に乗ります。今日はここまで。またね。